まあ、そのレーザーポインターとかもまあそうですし、まあ、例えば国歌斉唱の時にまあブーイングが、ね、ずっと鳴っているとか、まあ、そういうのはもちろんありましたけど、まあ、それ以上に僕らはやっぱりこの環境と、まあ、自分たちのコンディションと短い時間での準備っていうところに、まあ、苦戦したというか、まあ、そこに集中してきたので、まあ、お互い声をかけ合って、あのスタッフも選手も一丸となってそのバーレーン戦に向けて準備できましたし、まあ、それが、まあ、難しいゲームでしたけど、あのこういった結果を勝ち取ることができたんじゃないかなと思います。いや、そんなことは全くないと思います。今日の試合に関しては前半、なかなかチャンスを作ることはできませんでしたし、バーレーンも狙いを持って、チャンスを、作ってきた中、前半に失点している可能性もあったような試合だったと思いますので、そこが耐えれたのは良かったことですけど、まあ、結果的に見て対象だったとはいえ、簡単な試合は全くないと、思っています。This is a huge, huge marathon, and we will do. We will learn from this game. Of course, it's the painful, but we will learn. And inshallah, we will fight for our position, and we will going there what we want to go. And I need only your support for my boys. I know it's very painful, very hard, but he not deserve now to we are put him down.